1963年のジャイアンツ投手陣。城之内邦男17勝14敗、防御率 2.69。 伊藤義明19勝8敗、防御率 1.90。 高橋昭14勝13敗、防御率 2.80。北川義雄11勝7敗、防御率 2.45。 藤田元志10勝4敗、防御率 2.48。 宮田幸典6勝4敗、防御率 1.88。 中村実3勝4敗、防御率 3.12。 この年のジャイアンツは83勝55敗に分けでリーグ優勝しました。日本シリーズは4勝3敗で西鉄を下し、日本一になりました。